節から全部。ほんで、こういうアズーラという、アズーラ。この名前を入れそれは船の名前ですか？そうです。自分らの船の名前を店の名前にさせてもらった。ほんで、22の時に、ヨットを小さいヨットを買って、その青いヨットやったので、イタリア語でアズーラにつけさせてもらって、それから、22からやってはるんですか？そうです。最初、二人乗りのディンギーで初めて、